あれ、動物の森。10月限定の商品。10月の限定商品は、ハロウィン関連が多くなります。魔法使いのコスプレ。かわいい猫に変身できるよ。魔法スクールなんてあるんだね。バッグや付け花もあるよ。衣装はエイブルシスターズで日替わりで買えるよ。飴はハロウィンの日に使うから毎日たぬき商店に買いに行こう。マリーゴールドの飾りはたぬきショッピングのスペシャル商品から買えるよ。ハロウィンはどんな衣装を着ようかな。みんなは決まってる？続く。